せーの、キラーン、リクナナタウンです。間違えた、アラジンジャスミンです。ハロウィンも近いということで、ちょっとハロウィンにうってつけの商品を紹介したいと思います。それがですね、こちら。あれ見て、あれ、あれ、あそこから、あ、降ってき、あ、曲がって、おー、ぶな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 という茶番を置いといて、こちらですね、今日紹介したいのはディズニーヴィランズ悪の勝利というボードゲームになります。こちらボードゲームなんですけども、どんなボードゲームかっていうと、あの、自分たちがディズニーヴィランズになって、な、何かっていうと、フック船長、マレフィセント、ジャファー、アースラ、プリンスジョン、ハートの女王、プリンスジョンがいるんだ、そうになって、なんかその自分のキャラクターになったら、なんか能力があるらしいのよ。で、その悪の力でボードゲームでやっていきましょうっていうものなんですけども、全然わからない。このまずね、箱で、箱、今回ボードゲーム上では自分がヴィランズになって、あの、キャラクターたちを倒していくっていうやつなんですけども、僕たちはアラジンとジャスミンになって、じゃあ今回はですね、ジャッファーとして自分たちを倒していくっていう、ちょっと複雑な関係性を描いていきたいと思います。ボードゲームなんだけど、2人から6人用で、対象年齢は一応10歳以上になってます。で、プレイ時間は40分からなんと120分ということで、まあ、大人から子供まで6人もできるんです。そう、ヴィランが6人いるから。で、ちょっと今回は、あの、この動画で2人で遊んでいきたいと思います。はい、それではオープン。うわー、何やら怪しい書が入ってますよ。説明書、ディズニーのヴィランになる。あなたはどのヴィラン？説明書を読みます。アラジン風にね。いや、僕はアラジン。ディズニーのヴィランになる？勝つためには自分が選んだヴィランの特殊な能力を駆使して自分の目的を達成しなければならない。ちょっと違うね、これ。それぞれのヴィラン手引き書には戦略やヒントが書かれている。一人のヴィランで成功したら、次は別のヴィランで挑戦してみよう。登場するヴィランは全部で6人、それぞれ異なるやり方で勝利を目指せ。ビクトリー。開けて。中にはですね、はい、まずナナが先に取っちゃったんですけども、マレフィセントのカードかな、違うか、これそれぞれあるのか、みんなのがあるのか。はい、こんな感じでマレフィセントが出てきたんですけども、まずセット内容ね、あの、このそれぞれのキャラクターのボードがありますね。で、特にこれ好きなキャラクター選べばいいってことか。自分がやりたいヴィランを選ぶみたいな。何にしよう。じゃあ俺ジャファーを選びました。何がいいと思う？まあでもナナさ、ハートの女王に似てるから、ハートの女王でいいんじゃない？え、似てる？うん。初めて言われたが、私を怒らせたらお前の首はなくなるんだって。あ、でもさ、フック船長好きじゃん、ナナ。好きじゃない。決まりました。はい、ということでですね。これデッキがあるんじゃないんですか？そしてですね、中に入っているものを先にパッて説明しちゃうと、ヴィランゴマ6つ。だから自分の選んだヴィランのコマが入ってて。よかった、これ選んで。こんな感じで。あと。このコマを、使ってゲームしていくんだね。で、今回は俺はジャファーだから、これじゃない？これジャファーだね。ジャファーのコマと、なの？私はやっぱり可愛いハートです。可愛いね、このコマも可愛い、ね、で、それぞれ選んだこのボードと一緒のキャラクターのコマを選ぶって感じですね。で、次入っているものを紹介しちゃうね。ヴィランデッキ6つ、各デッキカード30枚、これだね。このカードがそれぞれ入っていて、これを自分の演じるキャラクターの分を取るってことだね。なので今回は俺これだ、ジャファーカードを取りました。これやっぱ2人だけだけどさ、なんか忘年会とか、そう、忘年会とかさ、持ってきたいね。開けてみます。こんな感じでたくさんカードが入ってますね。なんか全部可愛くない？可愛い。うん、これでゲームが進んでいくと。で、宿命デッキが6つあるってことなんですけど、あ、これか。ヴィランデッキが背景がちょっと黒い方で、宿命デッキは白い方だね。で、これでゲームが進めていくと。カード可愛い。で、最後にヴィランの手引き書、どこですか？どこに入ってるんでしょうか。6冊ありました。ありました。これがヴィランの手引き書。これを開ける、もうコルドロンだからね、これ。あ、こ、コルドロンもあるの、これ。まあそれ置いといて、これ開けるともうやばいよ。コルドロンって何？え、ブラックコルドロン好きじゃん。何それ。この手引き書がありまして、これが6冊あるんだね。じゃあそれぞれ配っていくって感じだ。
じゃあ俺ジャファーとハートの女王、はい、あとこれから使う鍵トークン3枚、宿命トークン1枚、パワートークンって感じで入ってるみたいですね。ホルドロンの中に入れますか。はい、ということで、はい、説明書を読みちょっとやってみようと思います。やってみよう。で、ちょっとこちらの棒を気にしないでください。こちらでカメラで撮ってるので、手元もね、分かりやすいように皆さんにお伝えしたいと思います。じゃあまず最初はグッじゃんけんぽい、先攻後攻きます。じゃあ俺は高校で。高校ですか。はい、じゃあ1枚どうぞ。1枚もらいます。高校の場合は1枚もらいます。で、4枚引くと4枚。うわ、最悪や。私はもう今すぐにでもカードを捨てたいので、こちらに行きます。まずカードを1枚捨てます。はい、カードを1枚捨てまして、何もできることがないので、宿命引きます。はい、宿命っていうカードがあって、背景が白のやつなんだけど、これは2枚引いて1枚選ぶって感じなんだよね。で、そのもう1枚は捨てると、何もできないよね。じゃあ次いきます。じゃあまずお金欲しいので 3コインいただきます。はい、いただきました。見ないで、見てない。ここではカードをプレイすると、カードをプレイします。じゃあこちら3コインを支払って、こちらのラズール、こちらを出していきます。ラズールさんを登場させます。ラズールがいる場所に味方をプレイするコストが1パワー減ると。うわー、めっちゃ惜しかったなこれ。うん、もったいな。で、3もらった、はい、3枚しかないのでターンエンドです。じゃあ私のターンですね。とりあえずお金がないと何もできないので、こちらに進みまして、3つもらってプレイできるものがないのでターンエンド。じゃあスタートします。うん、まずですね、見ないで。はい、まあお金がないとね、何事もね、お金が一番大事なんでね、世の中ね。1個もらいます。で、宿命、2個選んで、この2つからどっちかを出すんですけども、僕はマットハッターを出します。マットハッターを7の宿命カードがあるところに出します。続きまして宿命ですね。怖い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 。こちらをサルタンの宮殿に行ってらっしゃいませ。はい、ターンエンド。うわー、そこに置かれちゃったか。いいですか。それ勝ちましたんで。催眠術。このカードはもうこれ使ったら勝ちだよお前っていうカードですね。なので催眠術を使います。このジーニー、ここにいるんですけど、この6を払えばジーニーを自分の仲間にすることができるんですね。なので催眠術を使って6支払います。 1 and 2 and 3 and 4 and 5 and イエー、汚い。はい、で、ジーニーが6払った？払った払った。え、払ってない。いや、ほんとめっちゃいいよ、別にもう勝ちだから。もう一個7個払ってやるわ。ジーニー、はい、で、そこでですね、見ないで移動します。ゲーム終了。え、これでもう勝ち？勝ち。へぇー、ただこれ見て、ジャファーの目的、魔法のランプをサルタンの…え、魔法のランプをサルタンに…こうやってやれば勝ちなんだ。どっちみち、こうやってこうやってやんなきゃいけないんだ。で、これありがとうございました。でも今間違えたからさ、そんなん出して出して出して。はい、皆様ありがとうございました。僕が勝ちました。これさ、運もあるよね。このさ、これ引くの大事じゃん。うん、私のこのハートの女王はさ、もうトランプ兵がさ、出てこないって言ったらもう無理なわけ。最初もうず一生トランプ兵が出てこなかったの。ボードゲーム、カードゲームの感想なんですけども。これやればやるほどじゃない？やればやるほど面白いし、これ多分大人数の方が楽しいと思う。なんかこうさ、最初はちょっとさ、難しくてさ、分かんなかったけどさ、分かってきたらさ、楽しいし、いやいや、めっちゃ楽しいし、これ多分忘年会とか、それこそ年末に実家帰るみたいな時に持ってこい。何回かこうさ、練習試合をしてさ、やったらさ、多分結構面白いと思う。他のヴィランでもやりたいね、これ。これもう普通にプライベートでやろうよ。もうこれ私はさ、プライベートやけど。だからこれ皆さん、今ヴィランズブームが来てるので、好きなヴィランズを使ってやってみるのはいかがでしょうか。購入先は下の概要欄にあるので、ぜひ皆さん、購入先からこれからのハロウィンだったりとか、いろんなイベントの時にこういうディズニーを交えたボードゲームだったりとか遊びをしたいなっていう時は、ぜひこのディズニーヴィランズのボードゲームおすすめなので、ぜひやってみてください。はい、ということで今日の動画は以上になります。チャンネル登録、グッドボタンお願いします。 TikTok、 Instagram のフォローもお願いします。では、せーの、バイボー。